どのご消息「昔徳勝童士と申さし幼き者は土の持ちを釈迦物に供養したてまつりで阿蘇華大王と生まれて縁部大の主となりて結句は仏になる」昔「昔徳勝童士という幼い者は土の持ちを釈迦物に供養して阿蘇華大王と生まれて縁部大の主となり最後には仏になったのである」